今日は冷蔵庫に大根が余っていたので3分でできる大根ペペロンチーノを作っていきます。突然ですが、男の子って本当にニンニク好きですよね。女の子にとっての糖分みたいなものなんでしょうか。前に一度二郎系ラーメン店でニンニク入れますかと聞かれ、隣の人の真似をしてニンニクマシマシでと言ってしまい、3日間ドラキュラが寄りつかない体になれました。男の子も寄りつかなくなりました。そんな不思議な力のあるニンニク、今回は彼の意識が飛ぶまでマシマシにしてあげようと思います。ニンニクチなしってね。主役の麺がいないので不安だったのですが、むしろソースを大根がよく吸って彼は大満足だったようです。やっぱり男の子とニンニクはアフヌンとイチゴくらい切っても切り離せないようですね。シンプル Wi-Fi